心霊スポットファイル641、豊明週末処理場。豊明週末処理場とは愛知県豊明市にある心霊スポット。週末処理場という物騒な名前とすぐ近くにお墓があることから心霊スポットと呼ばれるようになった。青とグレーの外観に割れた窓から内部の赤い壁が見えるため薄気味悪い建物に見える。女性の幽霊がよく目撃されている。心霊スポットファイル642、野島園。野島園とは愛知県蒲郡市にある心霊スポット。西浦温泉にあったホテル。1990年後半に閉館になったが理由は不明。食中毒事件があった、オーナーが自殺した等の噂がある。誰もいない館内で女性の声が聞こえたという話がある。特に4階が危険と言われている。心霊スポットファイル643。魔の踏切。魔の踏切とは愛知県大府市にある心霊スポット。正式名称は明和踏切。この踏切で事故がありその者が亡くなったことがきっかけになり夜になると枕元に霊が現れこの踏切まで連れてくるという。昔は6月から12月まで毎週土曜日になると踏切事故があったという。豊橋方面を見て体操座りで電車が来るのを待っている霊がいる。写真を撮ると頭部が映ると言われている。心霊スポットファイル644。猫屋敷。猫屋敷とは愛知県瀬戸市にある心霊スポット。昭和40年代から50年代にかけておじいさんと猫1匹が暮らしていたという。おじいさんは病気で倒れて入院しそのまま亡くなってしまい家には猫1匹が残された。猫は来る日も来る日もおじいさんの帰りを待ち続けやがて亡くなってしまった。猫が死んでからも家の前を通ると猫の泣く声が聞こえたり猫の姿が見えると言われている。廃屋の中には現在も猫の白骨遺体が残っているという。心霊スポットファイル645、防ヶ坂。防ヶ坂とは愛知県名古屋市にある心霊スポット。ここで母親に捨てられた子供がおり母親を探し求めて森をさまよい続けやがて亡くなってしまった。それからこの道は防ヶ坂と呼ばれるようになった。夜にこの道を歩くと誰かに見られているような感覚がして辺りを見渡すと赤い目がじっとこちらを見ているという噂がある。心霊スポットファイル646。血の池公園。血の池公園とは愛知県長久手市にある心霊スポット。1584年の小牧、長久手の戦いの舞台。徳川方の渡辺守綱らが血のついた槍や刀をこの場所にあった池で洗ったことから血の池と呼ばれるようになった。現在では池は完全に埋め立てられている。合戦のあった毎年4月9日になると池があったグラウンドあたりが血で赤く染まる。夜中に生首が飛んでいる等の噂がある。心霊スポットファイル647。くるり人道橋。くるり人道橋とは愛知県名古屋市にある心霊スポット。1972年に竣工した金荒川に架かる橋。歩行者用の橋なので車は渡れない。この橋では子供を抱いた母親の霊が周辺住民によってたびたび目撃されている。テレビでも取り上げられ、再現ドラマになった。心霊スポットファイル648。ホテル白線。ホテル白線とは愛知県岡崎市にある心霊スポット。桑谷山荘ラブホとも呼ばれている。山綱町千須山にあるラブホテル廃墟。廃業時期は不明だが2010年前後に廃墟になったと言われている。自殺や事故で亡くなった人の霊ではなく物のけや妖怪に近いものなのだという。人影を見たという話もある。心霊スポットファイル649。開封洋館プルメイリア。開封洋館プルメイリアとは愛知県知多郡南知多町にある心霊スポット。スペイン製の家具で統一された南欧風ホテル。整形クリニックが併設されている珍しいホテルだったようだ。ここのクリニックで整形手術を受けたが手術に失敗して自殺した女性の霊が出ると言われている。殺人事件があったという噂もある。心霊スポットファイル650。ため峠。ため峠とは愛知県豊橋市にある心霊スポット。豊橋市ため町と静岡県湖西市を結ぶ峠道。豊橋側に電話ボックスがあり夜に車でここを通ると電話ボックスの中に女の人が一瞬見えるという。またこの峠にはホッピングババアが出るとも言われている。ホッピングババアは着物姿に下駄履きで4メートルくらいジャンプしながら車を追いかけてくる。アクセルを踏み込んで引き離そうとしても追いつかれドライバーは慌ててハンドル操作を誤って事故を起こすという。
その他にも豊橋側の駐車場トイレに霊が出る、湖西市側の廃飲食店で殺人があったという噂もある。心霊スポットファイル651、二村山展望台。二村山展望台とは愛知県豊明市にある心霊スポット。夜中に行ったらお経が聞こえてきた、写真にオーブが映ったという噂がある。展望台の近くには首なし地蔵がある。この地蔵は身代わり地蔵と呼ばれありがたいお地蔵様らしい。旅人の代わりに山賊の刀を受けたためお地蔵様は首なし地蔵になってしまったという伝承がある。また深夜僧侶の霊がお経を唱えながら登ってくるという噂もあるようだ。心霊スポットファイル652。心源塚。心源塚とは愛知県新城市にある心霊スポット。この辺り一帯は長篠の戦いの古戦場である。心源塚は長篠の合戦での戦死者を埋葬した塚だと言われている。塚は大塚と小塚の二つがあり、一説によれば大塚は武田軍の戦死者、小塚は織田徳川連合軍の戦死者を祀っているという。この塚周辺では未だに成仏できない武者の霊が多数目撃されている。また原因不明の体調不良になる人もいるらしい。心霊スポットファイル653。伊古部海岸の廃道。伊古部海岸の廃道とは愛知県豊橋市にある心霊スポット。この付近には切り立った崖がいくつかあり自殺の名所として知られている。その他にもこの海岸は水難事故が多く遊泳禁止の場所が多くある。この廃道では森の中から声が聞こえたり、白い服の女性が現れるといった噂がある。心霊スポットファイル654。東山動植物園。東山動植物園とは愛知県名古屋市にある心霊スポット。この植物園ができる前は森が広がっており、そこで何人か自殺者が出ている。大通りへ抜ける道でハンドルが切れなくなったり、女性が飛び出してくることがあるようだ。駐車場では白い人影が出る。車のエンジンがかからなくなる。クラクションが鳴らなくなるなどの噂がある。駐車場から大通りへ向かう道はヘアピンカーブになっていて死亡事故が相次いだため通行禁止となっている。心霊スポットファイル655。大滝楼。大滝楼とは愛知県豊田市にある心霊スポット。ホテル兼結婚式場の廃墟。1999年に閉業した後廃墟となったホテルに住んでいたホームレスらしき男性の遺体が見つかったと言われている。その他にも過去に自殺者が出た。近隣で昔事故でたくさんの人が亡くなった等の噂がある。霊障と思われる頭痛と耳鳴りに襲われる。帰り道で車のハンドルを取られ事故を起こすといった話もある。心霊スポットファイル656。ホテル藤川。ホテル藤川とは愛知県岡崎市にある心霊スポット。1970年頃に建設されたとみられ2004年には廃墟となっていた。建物は朽ち果て荒らされ人はほとんど近づかない状態になっている。経営難で精神的に追い込まれて自殺したオーナーの霊や浮遊霊が現れる。電子機器が壊れるといった噂がある。心霊スポットファイル657。B29 撃墜墜落現場。B29 撃墜墜落現場とは愛知県豊田市にある心霊スポット。1945年正月明け早々ここに B29 が墜落した。乗組員11名のうち1名生存、10名は焼死体として発見された。慰霊碑が建てられているが撃墜された乗組員などの霊が出るという噂がある。心霊スポットファイル658。金城不倒。金城不倒とは愛知県名古屋市にある心霊スポット。過去に何台も車が海に落ちて死亡事故が多発している。ローカルテレビでも紹介された、革ジャンを着た男女の霊が現れるという話がある。女子大生二人組が運転の練習を兼ねてここまで来たが13番岸壁あたりに来るとハンドルが効かなくなり慌ててブレーキを踏んで車を止めた。その時二人が海の方を見ると海面から無数の青白い手が出ており二人に向かって、おいでおいで、と手招きしていたという。また66番岸壁では2駅の作業中に原因不明の事故が多発してお払いを頼んだという話も伝えられている。75から85番岸壁では庄内川から流れ着く水死体も多いという、心霊スポットファイル659。笛が聞こえる森。笛が聞こえる森とは愛知県津島市にある心霊スポット。笛の音がどこからともなく聞こえることからこの名前がついた。写真を撮るとオーブがたまに映ることもあるという、心霊スポットファイル660。
黒焦げ全焼ハウス。黒焦げ全焼ハウスとは愛知県津島市にある心霊スポット。肝試しに訪れた者の中には2階に上がった途端に寒気がして体調不良になった者もいるらしい。全焼したのは呪われた土地であることが原因という噂もある。全焼した火災であったはずなのにアルバ村は焼かれず残っており強い念が残っていると言われている。